改めて戦い拍手を。いやー、ジャンプ！今日のゲームを持って、今シーズンのホームゲーム、全日程が終了しました。それではこれより、セレモニーを取り行いたいと思います。それではまずはじめに、チームを代表して、森下仁監督から挨拶をいただきたいと思います。まずはじめに出てくるの遅くなってすみません、雨降ってきました。この場をお借りして、皆さんに、感謝の気持ちを伝えたいと思います。今日もそうですけども、どんな時も、どんな場所でも、たくさんのサポーターの方に、声援をいただいて本当に感謝しています。ありがとうございました。支援をいただきありがとうございます。それから、ボランティアの方々はじめ、運営のたくさんの方々のおかげで、僕らはこうやって試合ができています。本当にありがとうございます。またこの場をお借りして、選手、スタッフの、家族の皆さん、1年間本当にありがとうございました。リーグ戦はなかなか、苦しい状況が続きましたが、皆さんへの感謝の気持ちを最後、リーグ戦の最終戦、そして天皇杯で、勝ち上がってなんとか1月1日、元日の味の素スタジアムに、皆さんを連れて行きたいと思います。サガン鳥栖、そしてここにいる素晴らしい選手、スタッフのことをよろしくお願いします。ありがとうございました。それでは続きまして、クラブを代表し、株式会社サガンドリームス代表取締役社長、竹原実が皆様にご挨拶を申し上げます。4月12日、山形戦以来の勝利を最終戦で皆さんに届けることができたことを報告いたします。また、明日、来年もJ1 で戦えることを皆さんに報告します。そして、サガン鳥栖を愛するすべての皆様、そしてサガン鳥栖を愛するすべての皆様のリーダーとして一つの詩を読ませていただきます。人は過去に縛られているわけではない。あなたの描く未来があなたを規定しているのだ。過去の原因は解説になっても解決にはならないだろう。やる気がなくなったのではない。やる気をなくすという決断を自分でしただけだ。変われないのではない。変わらないという決断を自分でしているだけだ。信用するのではなく信頼するのだ。信頼とは裏付けも担保がなく相手を信じること。裏切られる可能性があっても相手を信じるのである。暗いのではなく優しいのだ。のろまではなく丁寧なのだ。失敗ばかりではなくたくさんのチャレンジをしているのだ。判断に迷った時はより大きな集団の利益を優先することだ。自分よりも仲間たち、仲間よりも社会全体、そうすれば判断を間違うことはないだろう。サガン鳥栖がこれから幾多の大きな問題にぶつかっても最も大切するもの、最も大切する順位を間違えず決断をしていくので、サガン鳥栖を愛するみんなのファミリー、1月1日東京に行こう。
雨の降る中、セレモニーをお付き合いいただきまして誠にありがとうございます。それではこれよりサポーターの皆様への感謝の気持ちを込めて、これよりサガン鳥栖チーム、そしてスタッフ、ピッチを一周いたします。どうか。